There's nothing a little monkey likes better than playing in the sand at the beach. Huh? Except for finding seashells. Looks like the ocean gave you a present, George. Oh, George, we better hurry. Our tour of the Marine Rehab Center starts in a few minutes. George liked having his special shell. But he didn't want it to break. Hello? Well, hello! Well, hello! George didn't know he was going to see his friends, Professors Einstein and Pizza. Thanks for inviting us to check out your marine lab. Our pleasure. We love sharing our underwater world with visitors. And we're hoping you'll help us clean the fish tanks later. Wow. Those are a lot of fish tanks. George had never seen an animal with eight arms before. Why, that's Octavia the octopus. And like all octopuses, she's very smart. George could do a lot with four hands, but what could he do if he had eight? George noticed one of Octavia's arms was short. Oh, she's fine. Before Octavia came to us, she must have lost one of her arms. Luckily, she's an octopus, so it's growing back. Oh, wait, what? That's right. An octopus can regrow an arm. Not only that, she can taste with her arms, too. Here, hold this out, George. She's tasting it with her arms, the way you taste with your tongue. George wondered what it would be like to taste something with his arms. Look, George. Seahorses. The seahorses were beautiful. Their bright colors reminded George of his shell. George realized he'd put his seashell on the table earlier. What's the matter, George? You're looking for your shell? Well, maybe you dropped it somewhere? But George hadn't dropped it. He'd left it on the table. He was sure of that. Well, it wouldn't be the first thing that's gone missing around here lately. Oh, no. Just yesterday, I left my shoes in the lab, and one of them disappeared, too. Anyway, don't worry, George. There are lots of shells around here. We'll find you one that's just as nice. But George wanted his shell, the one the ocean had given him. But where could it be? What was a snake doing in water? Maybe the snake took George's shell and then hid out in the fish tank. He can't come out of the tank, George. That's an eel. Eels are a kind of fish. A long, skinny fish. If the eel couldn't come out of the water, it couldn't have taken George's shell or Professor Einstein's shoe. So where was it? Wow. Scallops. See those? Woo!
旅行するにはぴったりの午後、ジョージとおじさんは特別な場所に出かけます。星を見に行くんです。それはそれは、遠いところにあるのが星。旅先で必要なものは残らず詰めていかないと。もちろんミックスナッツも。宇宙に行くんですもの、スナックは必需品だよね。いけるかジョージ。あ、ジョージ、グリックスさんの家はそれほど遠くないんだ。おもちゃとおやつは持ってっていい。でも後のものは置いていこう。よし、それじゃあ星を見に出発。どうやって星を見るんだろう。星たちがここに訪ねてくるのかも。ほらジョージ、あそこだ。本格的だろ。グリッグスさんが建てた天体ドーム。よう、よく来てくれたな。絶好の天気でよかった。じゃあ早速上へ。グリクスさんは天文学者。月や星、そして宇宙に関するさまざまなことを研究しています。ああ、これは超新星の写真だ。爆発してる星だよ。どうやって写真を撮ったか見るかい？ぜひともこっちへどうぞ。私の天体ドームへようこそ。素晴らしい。これが星を見るのに使う天体望遠鏡だ。すごい。最高の夜に来たな。これから驚くものが見られるぞ。ワクワクするだろう。ああ、紹介しておかないと。フェイルセーフだ。うわ、初めて本物のお猿を見た。やあ、いらっしゃい、黄色い服のノッポさん。ああ、よろしく。彼は望遠鏡の操作を手伝って、見たものをすべて写真に撮る。そう言われても戸惑うよね。説明しよう。例えばカニ星雲を見るとき、望遠鏡を空のある小さな場所に向ける。肉眼では見えないが、強力な望遠鏡ならこの通り。そこで写真を撮る。ほー、今夜は水星が火星にぶつかる写真を撮るつもりだ。水星とは？よくぞ聞いてくれた。水星は宇宙を雪玉のように飛ぶ氷と塵の巨大な塊だ。太陽に近づくと氷が溶け出し、音鳴って伸びる。それが輝く尻尾のように見えるんだ。わあ、すごいな。ああ、すごいことだ。時に水星は他の物体と衝突する。今夜ぶつかるのは火星だ。小さなお猿はバスが大好き。中でも Z 行きのバスは特別です。だってその終点はゼイニーアイランドへようこそ。
て新しい友達に挨拶は？こんにちは。あ、さあ君にもピーティーをあげよう。あー、はな。わあ、よかったなジョージ。素晴らしい冒険が待ってるぞ。この地図をやろう。迷子になるなよ。楽しみます。あーわー、この地図があれば全部回れそう。まずは猛スピードのジェットコースター。お次はのんびり川下り。パラシュートはスリル満点。ウォータースライダーでびしょ濡れ。そして観覧車からは最高の眺め。ジョージとピーティーと黄色い帽子のおじさんは全ての乗り物を制覇しました。黄色いのがなくて残念だ。ラッキーだったね。そのサイズ最後の一つだったんだ。いつもならこの時間には売り切れてる。あー、なんだ。あ、仲間たちに告ぐ。これは警告射撃だ。ゼニーアイランドはあと30分で閉園となる。もう一度乗るか。ほらジョージ、今日はいっぱい遊んだな。何が一番良かった？ピーティーと一緒で楽しかったな。ピーティーはどこだ？あ、忘れちゃったのか？ピーティーのことは心配だな。でももう夜遅い。ああ、約束だ。明日朝一で探しに行こう。いいな。明日の朝までなんて待てない。ラッキー、待たなくて済みそう。Z 行きのバスは一晩中走っています。いざ PT 探しに出発。ゼニーアイランドはとにかく広い。地図を持ってきて正解です。 PT といった場所が一目でバッチリ。早速オウムのピーティーを探します。でもどこから始めよう。よし、ここから。今日は大晦日。ジョージは家中の飾り付けで大忙しです。なんだ、またテープにがんじがらめにされたか。飾り付けの後はクッキーを焼きます。あとはお客さんを迎えるだけ。これで新年を迎える準備は完了だな。あ、そうか、忘れてた。明日から新年が始まるんだもんな。カレンダーを新しいのに変えないと。
午前0時に古いのを破り捨てる。そうしたらなんて挨拶する？そう、ハッピーニューイヤー。な、お前今年は夜中まで起きていられそうか？ちゃんと起きてるつもりなら今のうちにお昼寝しておけ。しなくていい？なら好きにしろ。ただし去年みたいにパーティーを逃しても知らないぞ。パーティー中に寝ちゃうなんて嫌。やっぱり今のうちに寝ておこ。でも明るすぎる。これでやっとお昼寝できそう。ジョージ、今の音。眠れないんだな。おばあちゃんのアドバイス教えたっけ。眠れない時は羊を数えるんだ。やってみてごらん。きっとすぐ眠くなる。眠るには羊一匹じゃとても足りません。そうか、あそこへ行けばいいんだ。一匹、二匹、三匹。羊はじっとしててくれません。どの羊を数えたんだっけ。羊を数えるには一匹を何度もダブって数えてはダメ。一列に並ぶよう伝えます。羊を思い通り動かすのは思ったより大変。それぞれに番号がついてればいいのに。ジョージ、お昼寝してたんじゃないのか？そうか、楽しめよ。あ、カレンダーを。正確に数えられるよう番号をつけます。一番の子はとっても人。今日は何が待ってるの。冒険かな、友達かな。さあ行こう、ジョージと一緒に出発。知らないこと、知らないことたくさんあるよね。あるよね。不思議なこと、不思議なこといっぱいあるよね。あるよね。さあ探検に出よう、ドアを開けてワクワクドキドキ始まるよ。いろんなこと、やってみようよ。わからないこと何でも聞いてみよう。きっと素晴らしい待ってる。さあ行こう、ジョージと一緒に。
ビル。田舎でハイキングを楽しむにはもってこいの日。でも田舎は茨の道の連続です。でも超える価値はあります。君は都会っ子にしちゃいいハイカーだな。目的地はもうすぐだ。誰も知らない秘境の中の秘境、スーパーパラダイスが見られるぞ。お腹が空いたな。お昼にしよう。大丈夫じゃなさそうだ。この痛みじゃとても歩ける気がしない。ゆっくり動けば平気かな。うわ、痛っ。ダメだ、歩けない。大変、助けを呼びに行かなくちゃ。こんなとこまですみません。ジョージ、よく友達のために助けを呼べたね。お母さんに電話した。直に病院へ行くそうだ。実は僕、病院に入るの楽しみなんです。楽しみ？ええ、最高のフルーツカクテルが出るから怪我なんかへっちゃらです。そうだジョージ、一緒に救急車に乗ってかないか？乗りたい？いいとも。救急隊員の人は応急処置をしながら病院まで運んでくれるんだ。そう、救急車には必要な設備が揃ってる。言うなれば走る病院だな。のコーラさん、先生元気ですか？いやー、トリッシュ、驚いた。この病院に知り合いが多いんだな。ええー、前にも来たことがあるから。本当さ、チェスやってて腕を折ったんだ。その時の知り合い。こんにちはビル、今日はどうしたの？足を怪我したんです。今度の原因は何？またゲーム？ハムサンドイッチ。ビルは早くもツリーを片付けています。でもうちは違う。おー、我が家のツリーはまだ元気だ。あ、かろうじて。おお、それか、組み立て模型忘れてた。1889年のパリ万博再現するか？となれば一大プロジェクトだ。広いスペースがいる屋根裏部屋でやろう。ちょっと待ってろよジョージ、すぐ組み立てられるようにする。その後は全部お前に任せるからな。
てジャンピーと木登りすることも、鹿のドッティと外で遊ぶこともできません。そうそう、カモのダンプリングともご無沙汰。ジョージは友達が恋しくてたまりません。寒さが厳しくて外に出られないなら、みんなを家に呼んだらどうだろう。お泊まり会をするんです。おお、あ、うまく描けてる。これはもしかして寝袋か。なるほど、じゃあ誰かを家に呼んでお泊まり会をするってことだな。友達？もちろん呼んでいいぞ。ジョージ、アニーとビルを呼びに行くんだろ。ならついでに組み立て模型に詳しいか聞いてくれ。お泊まり会をするならスナックがなくちゃ。楽しいゲームも用意します。そしてあったかい寝袋。これでよし、あとはお客さんを呼ぶだけ。怖がりのジャンピーは突然声をかけられてびっくり。お猿が何の用でしょう。好物のナッツがもらえるなら喜んで。それを見ていたドッティも興味津々。鹿とリスが楽しむのをカモが黙って見てるわけにはいきません。よし、ゲームで盛り上がろう。コマを卵と思ってる。でも大丈夫、まだ余分なコマがあります。こちらナッツと勘違い。ドッティはサイコロを角砂糖と間違えてる。初めてなのかな。なら寝袋の使い方を教えないと。ジョージとおじさんはクイントさんに誘われ、凍った海で釣りに挑戦することになりました。早速練習に励みます。ところが氷は食いついてくれない。ジョージ、ちょっといいか。お前氷を。ジョージ、凍った海で釣りをすると言っても氷を釣るわけじゃない。クイントさんに習おう。コートと帽子と手袋を持って。北の海は寒いぞ。クイントさん、こんにちは。おお、遠いところまでよく来たな。さあさあ入った。
お誘いありがとう。氷の穴釣りは前からずっとしてみたかったんです。ふぅまずは氷に穴を開けんとな。この下の海にいる魚を釣るんだ。ジョージはこの下に魚がいるはずないと。下を見てごらん。魚は氷の下、水の中にいるんだ。ああ、魚は見えん。だから私のような釣りの名人でないとまず釣れない。魚の方から挨拶しに来れば別だが。何、なんだ、怪獣か。魚は挨拶しに来たのかも。ジョージの友達、アインシュタイン博士とピザ教授です。誰だ、驚いたな。友達のジョージにそっくりじゃないか。いや、本物のジョージじゃ。お二人は何しにここへ。ある重要な任務があってな。じゃが潜水艦が故障してしまった。うかつにも制御盤にジュースをこぼしたおっちょこちょいのせいでな。あの下手くそな操縦のせいだ。ウィーウィー。とにかくそれで任務は中止するしかなくなったんじゃん。そうとも限らんぞ、アインシュタイン。まだジョージがいる。ミニ潜水艦だ。ジョージ、クジラを数える仕事を手伝ってくれないか。わあ、返事はイエスのようです。これで任務を遂行できる。よし、ジョージ、じゃあ閉めるぞ。操作の仕方は覚えてるな。ノー。釣れたぞ。飛び切りでかいのがな。ありがとう、クイントさん。いいか、ジョージ。この時期、何種類かのクジラは定期的に冬を過ごす住処まで大移動してるんだ。我々はその動きを追跡したいんじゃ。そこで君には出会ったクジラを数えてもらいたい。ああ。よし、では左のスクリーンを見てくれ。そこに君が出会いそうなクジラが3種類出てくる。ベリューガは真っ白だ。北極クジラは黒っぽい色。一角には長い牙がある。いいか、ジョージ。クジラは魚じゃない。だから空気を吸うため水面に上がってくる。じゃが海中深く潜るクジラもいるから常に上から下まで目を凝らすんだ。そうやって出会ったらすぐにスクリーンの同じ仲間の絵にタッチしてくれ。あとはコンピューターがカウントする。行くぞ、ジョージ。それじゃあ、あとは君に任せた。怒れ、ジャンピー。田舎はもうすっかり秋。枯れ葉はハラハラ散り、どんぐりはコロンと落ちてきます。これは冬に備えて取っておこう。リスのほっぺはまだまだ伸びます。嘘、貯めておいたどんぐりがない。運び込んだのはついさっきなのに。犯人はまだ遠くへは行ってないはず。口をもぐもぐさせてるかも。
お披露済ませなさい。大変、お猿は勝手にどんぐりを食べる気だ。何としても取り戻さなくちゃ。ジャンピーは鋭い視線でお猿を見張ります。友達は車に乗り込み家に帰りました。おやすみ、ジョージ。あ、いや、ジャンピーとは明日遊ぼう。は何を怒ってるんだろう。リスの大好物、これをあげれば機嫌が治るかも。なんてずうずうしい。お猿め、目の前でどんぐりを盗むなんて。に比べて木の実が少ない。誰かに取られたのかな。ジャンピーはジョージが犯人だと思ってるようです。本当に木の実が盗まれたのなら犯人を見つけなくちゃ。ジャンピーのどんぐりかしら。いらっしゃい、ジョージ。パイを食べてかない？焼きたてのほやほやよ。でも、レンキスさんはどうやってあの木に登ったんだろう。ありえない。夕べは嵐だったんだ。強い風が吹いたせいでどんぐりが落っこちたに違いありません。それをレンキンスさんが拾ったんです。ジャンピーに教えてやろう。これで誤解が解けるはず。誤解したのはジョージの方みたい。ジャンピーのはどんぐり、レンキンスさんのはピーカンナッツです。確かによく見るとこれはどんぐりとは別物。ジョージは黄色い帽子のおじさんとモルディブまで。はるばるハッサンおじさんに会いに来ました。では静かに呼吸します。吸って、さあ吐いて。おじさんの朝の日課はヨガ。手作りのモルディブ料理で迎えてくれます。味はどうだ、辛くないか。ハッサンのお母さんの味だ。これ以上何を望もうと思ったけど、一つありました。シュノーケリング、それは楽しそうだな。なら私のボートで海に出るといい。
サンゴ礁はすごいぞ。きっと感動する。いろんな種類の魚がひしめき合ってる。透明なグラスフィッシュ。オウム色のブダイ。チョウチョウウオ。ハサミのようなトゲを持つクロハギ。起きたら海へ行くぞ。さあ旅の始まり、何が待ってるかな。違う言葉ややり方、驚くことばかりさ。さあ出かけよう、好奇心の旅。知らないことたくさん溢れてる。探そう。一番わかりやすいルートはここをぐるっと回っていく行き方だ。ビーチボールも持っていきたいけど、ボートにスペースはありません。なんだジョージ、ボールか。そこに入れていいぞ。問題なく行けそうだ。ジョージ出られるか。よし、それじゃ出発しよう。気をつけてな。楽しんでおいで。また後で。なんだこれ、遭難したらどうするんだ。ほらコンパス、お前の指示通り舵を取る。向かう方向は東だ。いつも E が船のへさきと同じ向きか、赤い矢が北の N を指しているか確認しろ。もし赤い矢が N から離れたら教えてくれ。There's nothing a little monkey likes better than playing in the sand at the beach. Except for finding seashells. Looks like the ocean gave you a present, George. Oh, George, we better hurry. Our tour of the Marine Rehab Center starts in a few minutes. George liked having his special shell. But he didn't want it to break. Hello? Well, hello! Well, hello!
George didn't know he was going to see his friends, Professors Einstein and Pizza. Thanks for inviting us to check out your marine lab. Our pleasure. We love sharing our underwater world with visitors. And we're hoping you'll help us clean the fish tanks later. Wow. Those are a lot of fish tanks. Oh. George had never seen an animal with eight arms before. Why, that's Octavia the octopus. And like all octopuses, she's very smart. George could do a lot with four hands, but what could he do if he had eight? George noticed one of Octavia's arms was short. Oh, she's fine. Before Octavia came to us, she must have lost one of her arms. Luckily, she's an octopus, so it's growing back. Oh, wait, what? That's right. An octopus can regrow an arm. Not only that, she can taste with her arms, too. Here, hold this out, George. She's tasting it with her arms, the way you taste with your tongue. George wondered what it would be like to taste something with his arms. Look, George. Huh? Seahorses. The seahorses were beautiful. Their bright colors reminded George of his shell. George realized he'd put his seashell on the table earlier. What's the matter, George? Woo-hoo. You're looking for your shell? Uh-huh. Well, maybe you dropped it somewhere? But George hadn't dropped it. He'd left it on the table. He was sure of that. Well, it wouldn't be the first thing that's gone missing around here lately. Oh, no. Just yesterday, I left my shoes in the lab, and one of them disappeared, too. Anyway, don't worry, George. There are lots of shells around here. We'll find you one that's just as nice. But George wanted his shell, the one the ocean had given him. But where could it be? What was a snake doing in water? Maybe the snake took George's shell and then hid out in the fish tank. Oh, he can't come out of the tank, George. That's an eel. Eels are a kind of fish. A long, skinny fish. If the eel couldn't come out of the water, it couldn't have taken George's shell or Professor Einstein's shoe. So where was it? Wow! Scallops! See those? Uh-huh. 旅行するにはぴったりの午後。ジョージとおじさんは特別な場所に出かけます。星を見に行くんです。それはそれは遠いところにあるのが星。旅先で必要なものは残らず詰めていかないと。もちろんミックスナッツも。宇宙に行くんですもの。スナックは必需品だよね。いけるかジョージ。あ、ジョージ、グリックスさんの家はそれほど遠くないんだ。
おもちゃとおやつは持ってっていい。でも後のものは置いていこう。よし、それじゃ星を見に出発。どうやって星を見るんだろう。星たちがここに訪ねてくるのかも。ほらジョージ、あそこだ。本格的だろ。グリッグスさんが建てた天体ドーム。いやー、よく来てくれたな。絶好の天気でよかった。じゃあ早速上へ。うん、グリグスさんは天文学者。月や星、そして宇宙に関するさまざまなことを研究しています。ああ、これは超新星の写真だ。爆発してる星だよ。どうやって写真を撮ったか見るかい？ぜひともこっちへどうぞ。私の天体ドームへようこそ。素晴らしい。これが星を見るのに使う天体望遠鏡だ。すごい。最高の夜に来たな。これから驚くものが見られるぞ。ワクワクするだろう。ああ、紹介しておかないと。フェイルセーフだ。うわあ、初めて本物のお猿を見た。いや、いらっしゃい、黄色い服のノッポさん。ああ、よろしく。彼は望遠鏡の操作を手伝って、見たものをすべて写真に撮る。そう言われても戸惑うよね。説明しよう。例えばカニ星雲を見るとき、望遠鏡を空のある小さな場所に向ける。肉眼では見えないが、強力な望遠鏡ならこの通り。そこで写真を撮る。ほー、今夜は水星が火星にぶつかる写真を撮るつもりだ。水星とは？よくぞ聞いてくれた。水星は宇宙を雪玉のように飛ぶ氷と塵の巨大な塊だ。太陽に近づくと氷が溶け出し、尾となって伸びる。それが輝く尻尾のように見えるんだ。わあ、すごいな。ああ、すごいことだ。時に水星は他の物体と衝突する。今夜ぶつかるのは火星だ。夏は永遠に続きそう。面白いことをいっぱい考えなきゃ。蝶つがいでジングルベルを演奏してみます。ねえ、もうわかったでしょ。それでジングルベル鳴らすのは無理だよ。ハハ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 
この子は私だ。子供の頃、村祭りでバケツトスをしているところだよ。お手玉をバケツに投げ入れられれば、ポイントをゲットできる。そしてバケツももらえる。そうそう、よく覚えてるわ。ああ、それはダンクタンク。あれほど面白いゲームはない。人を水の中に落とすために競争するのが面白い？じゃなくて、落っこちる方です。暑い夏の日に冷たい水の中に落とされたら最高に気持ちいい。考えたこともなかったわ。まあ想像ですけどね。実は一度も落とされたことがなくて。これにしよう。昔ながらの楽しい村祭りなら夏の午後にぴったり。私たちでお祭りをやるっていうの？賛成、すごくいいアイディア。おいジョージ、大人の手が必要なら言えよ。いいね、これを使おう。バケツ集めないと。よう、ジョージ、それお祭り用か？そうか、頑張れよ。あんなものどこにあったのかな。見たことある。おー、あはー。